前回のカズクラ、最近建築にハマっているカズクラ。よしな、せっかく連れてきたひょこりぬの家でも作ったんよか。というわけで、前々回に手に入れたエンドの物質を使って建築、わわーっと殻のようなものを作ってこんな感じで完成。よし、いい加減本日あれ消化しよう。はい、どうもこんばんは、カズクラでございます。いやー、あ、やっぱり本当に上なんかいいな、あれいいな。うわ、いいもん作ったわよ。元気してっか。ヘイヨーヘイヨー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 。俺に当たんねえのかい、俺に当たんねえのかい。どこ狙ってんだろうあいつ。ヨーヘイヨー、俺に当た、飛んだな飛んだな。え、難しいのか、なんか。あいよ、なんかいい感じの牢屋出来上がっちゃってる。あれ、あいつ当てれねえわ、なんか知らんけど。横にいてもダメなのかい。あ、ようやく来たわ。ほら、動かねえから俺。はい、浮かしてくり。ほら、君を回復させに来たよ、また。はい、あ、めっちゃずれていった、めっちゃずれていったワールド。ずれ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 ちったと。ポトン。まあいい感じでございましたね。本日、数の腰だよ。数の腰があんだよ。また飛んでいく。あ、このまま、お神社の方に、お願い事でもしに行ってこようかな。テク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 。おいしょ。さーてと、パンパン。抜け毛が減りますように。抜け毛が減りますように。よーし。あー、今日も叶うといいな、願い事。修繕釣れるといいな。ちょっとあのシルカーちゃんの近くでやってこっか、あれね。ひょこりぬの横で釣るからね、まあ、ゆっくりゆっくり見ててね。ほい、さあ釣れるといいな。1、2、3、4、5、6、7、8、9。まずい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 、全部魚、全部魚になる、全部魚になる。あと1匹でコンプリート、鮭と魚だけになる。頼む、最後の最後に来ておくれませ。オッケー、コンプリートコンプリート。逆にすごいわ。うん。よいしょ。よくれたー。いや、すげえかったなー。お祈り効果かな、これ。ねえ、魚だけが釣れるっていう。はい、魚バーイ。あー、違う違う。今日はね、数の腰企画でございますよ。いやー、皆様、毎度報告ありがとうございます。いや、いろいろあるんですけどね。これも、まあ、ある意味完成形なんだよな、もうこれ。ただ、雑誌な、これ。これはまだ記念に残しとくんよ、これ。これ、数の腰じゃないから。こんな感じでいいかな。はい、十字架感が出てきていいよ。めちゃめちゃね、なんか、すごいとこ飛んでっからね、これに当たると。あいやあいやー、なんなのあれ、この反発力たまんないよね。要はあの速度がエリトランちゃんに生きてくるってやつですよね、これ。よいしょ。なんかアスレチックとしてもね、すっげえ遊べそうな気がする。しょ、いや、数の子消化の回だな。危ない危ない、増やすとこだった。ちゃんと回収しねえと、こういうこういうの。えい、わわわ、ここもやっちまったな。まあちょうどいい感じに、まあ成仏いろいろさせていきますか。はい、成仏と。さあ、というわけで、チェックしながら、まあまずここら辺も、たまにね、あの、畑剥げることがあるんだよな。うん、こっちオッケー。あ、ほんで、これは数の子じゃないか、指摘される。これスイカも育ててるだけだから、これ。これ数の子じゃないからね。おいおい、いたわ。ボートいたわ、なんかボート。はいよ、はいやと。まずはまあざっとこんなもんですよ。まあまあ綺麗だな。ちなみにここのやつとか結構取れてんのかな。あ、微妙に取れてる。ほんでゴミはポイポイ、あんポイ。いや、こういうのほんと重要だからね。ちゃんと整理整頓、これ大事って習った。さあ、うんなら、いろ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 やっていこうか。土めっちゃあんな、これ。ちょっと土使っちゃおうかな、これ。こんぐらい土いるかもしんないな。まあ、というわけで、まず、ジンジャーポイントからいってみますか。いや、ジンジャーが多分ね、一番量多いんですよ。いや、来てるんだよね。ちょっと待って、その前に。ほいにほいに、よしよしよし、治ったぞ。な、神社の方早速行ってみましょう。いや、神社ね、もう完成させたわけなんですけども、これね。やっぱりいっぱいよ。まあ、ただね、やっぱ満足されないお客さんもいっぱいいらっしゃるみたいでね。ルクス V レビュー動画さんね、お供え物のエンダードラゴン卵どう、あ、やべやべ。あ、大丈夫かこれ。いった。いったわー。
ーこんな場所に。いやこれ開きませんよね。すいませんすいません。これ取り方があるんだよな。アイテム化させるしかないから、松明松明、なんか下に松明を置いて、これ下落下してくるんだよ確か。ほい、はい、アイテム化いたしましたと。いやこれなんとかしないといけませんよね。あ、まだ他にもね、カズさん、神社は下にそんな隙間ってほぼ浮いてる状態じゃないと思いますと。あー、この人が入れるこのスカスカさん、スカスカ、これをなんとかしてほしいっていう声ですね。わかりました。見てください、この大量の土を持ってきましたよ今回。こういうことですよね。いや確かに俺もなんか違和感感じたんですよ。いやー違和感の正体これだったか。いやしっかり埋め込まるとするわ。なら埋め込まるとすればいいんだろ。こんな感じで、こんでいいよね、さすがに。こんな感じだよな。ちょっとこれでいきまーす。これ何なんだろうこれ絶対昔なんか爆発してんだこれ。いやこんなんじゃダメですよね。結構本当に続くな、これ結構なくなってきたぞ。はあ、あでも土台がすごいしっかりしたような感じする、こんだけで。ああよかったよかった。あっこいしょ。ああよく寝た。あーそんでそんで置いとくかここに一応。こんな感じか。あ、いいっすねー。あ、ただちょっと待って、これぐらいの腕だったらこれ壊しながら下に松明を置くことできるかな。はい、いけたー。いやちょっと思いついたぞ。これはいいんだけども、一工夫もうみんなわかるよねこれ。いやここにさ柵しようと思うんだけど、柵で隠れちゃうじゃん。だからさこうしてしまえばハーフブロックの上にもいるかな、ちゃんと。アイテム化するんかい。ハーフブロックの上でもアイテム化するんかい、お前。生込んでいっか。はーい。あ、いい感じ、いい感じ。重々しい。いや、重々しい感じに仕上がりましたね。ほんで、まだ細かな修正点ございますよ。ブロック違いますよね。よく見ていたな。ここの部分だな。俺、なんでこんな色にしてたんだろう、これ。ほい。こういうことをね。もう間違いないよな。もう間違えてないよな。おっ、くぐ、ずれてない。他には?神社ですが、柱が細すぎます。はい。確かに、これはひどいかもしんないな。待って。せめてこうするか。あ、オッケー、きっかりになった、なんか。せめてこんぐらいの太さが欲しいよな。あ、ここだけ色変えるか、せっかくだから。柱ですよって感じに。あ、いい。あ、全部一緒なブロックと面白みがねえもんな。こうだわ。ちゃんと地面からね、こう生えてる感じで。来てる。数の建築来てるよ、数の建築。ありがとう、みんなのおかげでより良いものが出来上がってるよ、これ。まだ終わらない。1、2、3、4、5、6、7、8。ここが真ん中かな。柱がね、少なすぎる。オッケー。柱が少なすぎるよ、さすがに。少ないよな、これは。この柱の位置いいかな、ここは。マイクラだからって、ほんなダメだろ。3、4、5、6、7、8。もうこんなただのね、もう欠陥住宅になっちゃうからね。オッケー。あ、だいぶゴツなったわー。うわ、ありがとう。これはみんなありがとう。いいものに仕上がりました。ほんで、他には、なんだ。あー、そういうことか。ゆうさん、仕事を辞めたいと言ってる同期がいます。わー、なんとアドバイスでいいのでしょう。せっかく専門学校を卒業したのに、あ、そちらも尊重したい。あー、わかる。いやー、あるあるですよね。まあ私の場合だったらさ、高校電気科、まあ、専門学校じゃなくて電気科卒業してるから、絶対電気系のやつに就職しないとダメじゃんみたいな。それでね、電気工事士になってたんだけど、なんだろうな、まあ難しい選択ではございますね。まあ例えばさ、電気系の学科入ったんだったら、ずっと電気系の仕事つかないといけないかというとそうでもないんですよね。まあだからある程度はね、自由にした方がいいと思う。看護学校行ったから一生看護師やんなさいっていうわけでもないからね。ここら辺に、待て、これ柵作らんとあかんやつやん、柵。カズクラ。二柵少ねえ、二柵が。あとこれなんだろう。階段みたいなの出来上がってる。オッケー。あ、ここのやつはいらねえな。このやつのお借りいたしまして、マッツのフェンスで落下防止。てか、村人ここ近寄ってこんねえからな、あいつ。全然大丈夫なんだけど。あとは、これもよくぞ見ていた。はしご、まあ、成仏してくださいと。いや、よくぞ見ていたよ。この成仏箇所。多少はブロックとか置いといた方がいいかな。そうしよう。はい。
ほいみほいみ。うわー、今回の回はもう神回ですね。めちゃめちゃ村良くなってるじゃないですか、これ。他なんか気になるとこあったかな？ん？なんだ？あー、初期率じゃ、あー、これね。あいててあいててててててあいててて。どれどれ、初期率近くの成仏してくるか。あ、また夜か。くおー、よくれたー。あ、違う違う違う、白米と行くんだ、白米。白米、元気にしてるか、白米。白米太郎。お、あ、やっべ。やっべ、あー、俺、置いてきてるわ。そう、この前のシュルカーの会に、俺、置いてきてるわ、完全に。大丈夫かな、大丈夫。あ、いたいた。あ、よかった、元気してて。よかったわー。あ、違う違う、こっちの成仏の会だったよな、初期リス近くの。これなんだ、これなんだよ、ほら。おい、成仏、成仏。竹潰して成仏。ほんで、あった、これのことだな。成仏任せなさい、成仏。はい、成仏、成仏、成仏と。いやー、こんな感じでかなり落ち着いたんで、なんだなんだこれ。こんな感じでかなり落ち着いたんではないでしょうか。いやー、村もね、少しずつではございますが、発展してきて、数残しも減ってきて、みんな笑顔だと思う。まあまたこれからもね、俺頑張っていくから。ほんで、もしね、まだあの数残し一応ね、あのもう今で全部拾ったと思うんだけども、もしあるんだったらね、まあツイッターとかあのコメント欄の方にね、よろしくお願いいたします。それでは本日はこんなところでまたお会いしましょう。バイバイ、バイバイキン。